安田雅史と的場浩司のセカンドベース。こんばんは、安田雅史です。的場浩司です。よろしくお願いいたします。この番組は我々若手俳優安田雅史と的場浩司がお送りしております。さて、この番組タイトルセカンドベースですが、まあ、これは僕が野球部出身だからというわけではなく、まあ、2人とも俳優として、まあ、次セカンドの土台ベースになるようにという思いで番組プロデューサーさんにつけていただきました。そしてこの番組セカンドベースは再編集映像配信版として放送後約1週間程度で YouTube にアップしていただきますので、ラジオセカンドベースで検索いただきますよう合わせてお願いいたします。それではまず久しぶりに我々2人の自己紹介から番組はスタートさせていただきたいと思います。今喋っています僕安田雅史は1996年生まれで栃木県出身です。まあ、高校までは野球漬けの生活でしたが、まあ、現在は役者としてですね活動しており、エキストラやたまにお役をいただいて短編映画などにも出演させていただいております。まあ、いつかはですね、幼い頃からずっと頑張ってきた野球をテーマにした作品に演出やスタッフとして携わられたらと思っております。演出演や、はい、そうですね、スタッフとして携われたらと思っております。最近の活動としましては、まあ、今年の、秋公開予定の映画ラストソングはという作品にですね、くぬぎゆうさくというラジオ局のディレクター役で出演させていただきました。予告編がアップされましたら、まあ、この番組でも、ご紹介させていただきますので、皆さんぜひご覧いただきたいと思います。また昨年ブルガリアソフィアで開催された東ヨーロッパ最大のサブカルイベントアニベンチャーコミックコン2019で招待上映された映画22世紀寓話にも出演させていただき、こちらは予告編がアップされておりますので、ぜひ22世紀寓話で検索していただければと思います。そして今、お話しさせていただいておりますのは的場浩司と申します。山形県酒田市出身の22歳で、現在昭和音楽大学のミュージカル科に在籍しながら、ドラマや映画の現場でエキストラやスタンドインなどに参加させていただいておりますとともに、映像演技のワークショップなどでも、勉強しております。この番組でも、ご紹介させていただきましたが、僕が在籍しております昭和音楽大学の卒業公演スーシカルで、主要な、役柄を務めさせていただきました。また、安田さんが、先ほどご紹介されていた、今年の秋公開予定の映画ラストソングはで、僕は草壁大吾というお役で安田さんの後輩 AD の役で出演させていただきました。そして、セールストークになってしまいますが、あえて申し上げますと、親からいただいた高い身長に負けないぐらいの、高い目標を持って、頑張っていこうと思っております。それでは今回の最初のコーナーは MJ50 のコーナー。このコーナーはプチ一人旅が好きな僕安田雅史が毎月山手線の田端駅からスタートして、まあ、指定する目的駅との駅数が必ず往復ジャスト50駅ですね。で、田端まで帰ってくるというものです。まあ、ちなみに、ちょうど50駅にするために行きと帰りのルートは、まあ、意図的に変えております。まあ、今回も、まあ、ちょっと遠かったんですが、浅虫温泉駅という駅に行ってきまして、漢字は、浅瀬の朝に虫ですね、はい、昆虫とかの虫に温泉という駅に行ってまいりました。こちらあれなんですが、ちなみに県は青森県。そうですね、青森県の浅虫温泉駅に行ってまいりました。この東北が最近すごい最近といいますか、この去年も多いような、山形とか行ってくださったりすごい嬉しいんですけど、東北が多いなって思うんですけど、東北飽きちゃったそんなことはない、そんなことない、東北が多いなって思わせて、その中部とか行かないのかなって思わせて、はあ、確かにね、最近言われてみればね、はい、あのね、あのこの作家さんにも言われたんですけど、はい、なんで行かないのって言われて確かに中部の方が近いイメージがあるので、まあ、確かに近い、なんか分かんないけど、まあ、プチ一人旅って言ってるけど結構俺遠出するのが好きなんだなって思っちゃってどんどん遠くなっていきますよ、どんどん遠く行ってそのうち北海道行っちゃうんじゃないかなって思って、それはいや分かんないですけど、まあ、じゃあ次回はね中部地方、はい、まあ、どこに行けるか分かんないですけど、はい、行ってみたいなと
思っておりますので、はい、講師くんからのこのあのね、講師くんからのいやこの僕はただ疑問に思っただけです。ああ、なるほどね。別に指摘じゃないですよ。指摘じゃないのね。了解。まあまあね、確かにね、はい、そういうリスナーさんも多いかも、感じられてるリスナーさんも多いかもしれないですね。まあ今回はね、すいません、東北です。頑張ってください。はい、はい、ということでですね、ちょっと話を戻しますが、このそもそもですね、この朝虫、浅瀬の朝に、昆虫の虫、まあ虫ですね、という地名の由来はですね、まあ歴史書によると、まあここ八戸か、すいません、八戸地方はですね、ちょっと漢字がすごい苦手です。八戸地方では温泉の源泉で、まあ繊維の朝を蒸して織布とするためにも温泉を利用していたので、まあかつては繊維の朝に、蒸すと書いて朝蒸しと呼んでいたんですが、まあ、村で火災が多発したことから、火に関連する字の、まあ、蒸すという字から、はいはい、まあ、昆虫の虫、まあ、虫という字に変わり、現在の浅い深いとか浅瀬の朝、そして昆虫の虫の朝虫温泉になったそうなんです。朝虫、はい、そういう理由があるんですね。まあ、今回ですね、行った理由なんですが、寒い時期はやっぱり温泉かなと思いまして、はい、あとやっぱなんか遠いとこ行きたいなって思って、やっぱりそう思って奈良青森かなと思って、ね、でまたですね、前回ですね、はい、八戸行った時にですね、はい、八戸駅からもこの今回利用する青い森鉄道という呼ばれる、はい、鉄道があるんですけど、まあ、はい、青い森鉄道というのは色の青に、はい、森なんですけど、木々がある森の鉄道なんですけれども、まあ、その青い森鉄道ってなんかすごい、なんだろうな、メフェンチックな感じの名前でどんなものなんだろうっていうのが思って、はい、あ、いつか乗ってみたいなっていうのも合わさって、まあ、今回このね、ここの浅虫温泉駅にしたんですよね、はい、でそれが今回この選んだ理由なんですけれども、はい、で次にその浅虫温泉 の, あの駅のちょっと歴史を少しだけ言いたいなと思うんですけど、はい、まあ、開業はですね1891年の明治24年です。で乗車人員はですね、まあ、2016年度で、276人だそうです、1日ですね。うん、はい、で当時は、開業当時はですね、まあ、日本鉄道の、東北本線の浅虫駅という名称で開業したんですね。でそこから1986年、昭和61年に、まあ、現在の名称に、改称されました。でそしてですね2010年の、まあ、平成22年ですね、はい、に、まあ、当時管轄していた JR 東日本から、まあ、青い森鉄道へ移管されましたということ で続いてルートに早速行きたいと思います、はい、行きは山手線から、まず乗りまして、はい、田端駅から日暮里駅まで行きます。ここで2駅です。そして、次に乗り換えまして常磐線に乗り換えまして日暮里駅から上野駅まで行きます。ここで1駅です。そして京浜東北線に乗り換えまして上野駅から東京駅まで行きます。ここで4駅です。そして新幹線はやぶさに乗り換えまして東京駅から新青森駅まで行きます。ここで6駅です。そして、大宇線に乗り換えまして、新青森駅から、青森駅まで行きます。ここで1駅です。そして青い森鉄道に乗り換えまして青森駅から目的駅の、浅虫温泉駅まで行きます。ここで6駅です。合計しますと行きは合計20駅ということで、そして、帰りはですね、またちょっとルートを変えまして、青い森鉄道に乗りまして浅虫温泉駅から、八戸駅まで行きます。ここで14駅です。そして新幹線はやぶさに乗り換えまして八戸駅から大宮駅まで行きます。ここで3駅です。そして京浜東北線に乗り換えまして大宮から、田端に、帰ってここで13駅で、合計しますと、30駅で、これでジャスト50となりました。そして、この浅虫温泉駅行ってみた感想なんですが、はい、まあさすがにあれですね、東北の冬は寒いなというのは感じましたね。まあ、あと少しだけ雪が積もって、はい、降ってはなかったんですけど、うん、雪が積もってて、なんか雪を見るとやっぱテンション上がっちゃうのが僕の佐賀というか関東人なのか分かんないですけどね。 あとはまあ、はい、冷えた体に温泉はすごく染みて最高だったなっていうのと、
まあ、やっぱりこのどなたでもこの日帰り温泉でも十分に楽しめるのがこの朝虫温泉駅なのかなというふうに思いましたね。で、もう僕今回ですね、あの朝虫温泉駅の近くの道の駅にある、まあ、ユーサ朝虫ユーサ、はいはい、ユーサです、ね、ユーサ、ユーサ、はい、ひらがなにユーサで、うん、朝虫先ほどご紹介した感じの、はいはい、朝虫というその、はいはい、そこにはお土産とか、お土産屋さんとか食べる場所とか、あとはまあ温泉もあるんですけど、はい、まあ、そこに行ってすごいのんびりさせていただいたなっていうふうに思いましたけれども。結構食べたんですか？なんかそんなには食べなかった結構そのお土産のものとか食べたく なったりはしないんですか？そうだ、蜂蜜はなんか美味しそうだなと思って、あとなんだろうな、その温泉使って、はい、そまあなんだろう、ホテルじゃん、うん、はい、体が、だからなんかは知らないけどソフトクリームを食べて寒いと言ってるのにまあ旅館ですよね。旅館、まあ、温泉の、僕、俺がそう、入ったのはその旅館のね、うん、そのなんだ、あの日帰り温泉のパックっていうか、ね、うん、そういうのなんだけど、まあ、このね先ほど紹介したあの道の駅でもあの温泉はありますし、お土産とかもたくさんありますんで、うん、まあ、ぜひね皆さん行ってほしいなというふうに思いますね。ということで以上、今月の MJ15 のコーナーでした。今月のプレイリポートのコーナー、改めまして今お聞きの放送セカンドベース、担当は安田雅史と的場浩司でお送りしております。さて続いてのコーナーは、浩司くんが毎月見てきた舞台についてリポートしてくれるコーナー、題して今月のプレイリポート。では浩司くんお願いします。はい、今回は東京は六本木にあります俳優座劇場で上映されていた劇団俳優座、340回公演、キジ初めて鳴くを感激してまいりました。こちらのキジ初めて鳴くのキジは、あの鳥の国章のキジとなっております。はい、出演者は、天野真由美さん、山下優子さん、河内博さん他、タイトルでも、ご紹介させていただきました、劇団俳優座の皆さんが出演されておりました。脚本は、横山拓也さん、演出は、真鍋隆さんの作品となっております。こちらあらすじを、簡単にご説明させていただきますと、はい、舞台はとある県立高校、教師の内川真由の受け持つクラスには、家庭に問題を抱える、前原健がいた。彼の相談に乗るようになってから、彼との予期せぬ噂が、出回るようになる。彼自身の苦悩から救うため、浦川は教師としての使命を考え行動するようになるが、その裏には、逆に傷ついていく生徒もいてというストーリーになっております。こちら記事初めて泣くという、僕最初タイトル見てすごい面白いタイトルだなと思ったんですけれども、こちらは求愛するという意味でして、はい、その実際あらすじとか最初にパンフレット見て読ませていただいたんですけれども、そこで結構生徒と先生の要は叶わぬ恋のような、まあ、テーマなのかなって思ってたんですけれども、実際に見てみると、実際拝見してみるともっと重いテーマがあるんじゃないかなと思いました。例えばですね、生徒の母親がですね、その生徒がこう、家に帰りたくないって言うんですよ。それに対してこう母親は、私がやってたのはこうちゃんと育てたでしょうって発揮をするんですよね。そういう場面があって、それって要は子供からすればある意味恐怖じゃないですか。まあ確かに親に怒られるとか、まあね、親がね言うんだもんね。親が普通そこまで、まあ親からしたら、まあ深い愛ではあるんですけれども、子供からしたらそれが狂気にもなるのかなっていうのを感じまして、またこうね、その一概に母親は母親とか、その子は子とかこうきっぱり分けることはできないって思ってて、確かに必ず実際そういう場面を見たとしても、まあ、私はそう違うからとか、私はそんな風に育ててないからっていう見方もあると思うんですよ、もちろん。でもこの作品の中では多分そういった見方じゃなくて、もしかしたら私もそういうね、そういう間違ってる点とか、そう思われてる点があるんじゃないかっていう、そこを、ね、そう見直してみませんかっていう、そういったメッセージも含まれているような感覚がありました。そういう押し付けをね。そうですね。なる
またこう最初に記事始めてなくというその求愛という意味なんですけれども、うん、僕も最初勘違いしたんですよ、うん、っていうのは最初一番最初の場面で、うん、先生と生徒がハグするシーンから始まるんですよね、うん、なのであやっぱそういう内容なのかなって。あ、まあ確かにね、最終的にそういった要は、まあ、ある意味叶わぬ恋に進んでいく物語なのかなって思ったんですけれども、うん、実際はですね、その生徒からの一方的な愛だったんですよ。まあ、内容をちょっと言っちゃうんですけども、はい、生徒からの一方的な愛で、その先生はですね、その、まあ、しょうがない、まあ、その子が帰らないし、うん、そうしない、そうハグをしないと帰ってくれないから、絶対にそのハグをまあ1回ぐらいしようかっていうことからそのハグのシーンがあって、それを見た女子生徒がまたその勘違いをしちゃって、そういった噂が出回っちゃう。なるほど。でも先生はその2人を悪者にしてはいけないから、先生はもっとその場を作ろうために取り繕わないといけないから、よりこうなんていうんですか、こう闇に落ちていくような、あ、その葛藤がね、うん、確かにどっちのもう生徒だもん ね、守らなくちゃいけない対象だからね、ある意味その学校の闇みたいなものを描いている作品なのかなと思いました。なるほど、はい、で僕ちょっと今までのちょっと内容のことなんですが、ここから俳優として今回ちょっと自分のポイントを見て、うん、ポイント、あ、こういったポイントを感激、こういった、そう、こういったポイントを注目してみたいなっていうことで、うん、今回は話すテンポの速さ、その緩急っていうものをどうやって話してるのかなっていうことを研究しに行かせていただきました、うん、はい、実際そのやっぱり日常会話っていうのは結構間を置かずにバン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 っていくんですよ。まあね、まあ要はもう本当に本当に日常の日常、現代社会の日常よりもより早いリズムで日常会話は進んでいって、多分そういったその日常会話のリズムっていうものがあるから、そういった間を置かずにいけるんだろうなっていうのと、逆にその物語の中で、まあ、予期せぬ出来事があったりとか、まあ、もうどうすることもできないような問題点が起こった時に、逆にその間がね、間をすごい重く作ったり、逆にこう自分のセリフにしても相手のセリフに対してもその反応する速度をちょっと遅らせたりして、その場面の重さとか深さとか、テーマがこう関係するような大切な場所はより間を大切にして作ってる、演じてるような感覚がありました。なるほど。そこまでが僕のポイントとして見た点なんですけれども、あとはこの前ワークショップで学んでいて、その時に相手の目を見て話せって言われました、そう教えていただいて、その目を見て話すっていうのは効果的に使うにはどうすればいいかっていうのを考えて今回も拝見させていただいたんですけれども、やっぱりこう目を合わせて話してるんですよ。やっぱり目を離すこと、それでなんで目を見て話してるのかなって思ったら、やっぱりこうやっぱ相手のリズムを感じながら喋ってんじゃないかなっていう、特に本番になるとそのテンションが違ったり、まあ掛け合いだからね、確かにそういった点で、はい、ちゃんと見て相手のそのエクスキューを見てみたいないうことね、それで目を見るっていうのがすごい効果的でもあるし、逆に目をそらすっていうのも効果的に使えるんだろうなって、ある意味逆の意味でということね、はい、ああなるほど、隠し事とか、ああ確かにね、でそういった点でやっぱりそのある意味技術じゃないですか、そういったものを学んでいくのがすごい、面白い点だなと思いました。見てて、はい、やっぱり全体を通して思うんですけれども、自分の見たいというポイントを絞って見ていくことで、まあ、僕は俳優としてなんですけれども、リスナーの方々も、なんかこうポイントを見て見ることで、逆にその世界で見えなかったものっていうのが見えてくるんじゃないかと思います、ね、はい、ぜひそういった観点を持って、見に行っていただけたらと思います。確かに、ね、以上、今月のプレイリポートのコーナーでした。昔の明日、続いてのコーナーはお久しぶりのコーナー、昔の明日です、このコーナーは今、放送させていただいている2月3日の次の日、つまり明日2月4日には、昔何があったのか、
とか何の日だったのかをご紹介させていただくコーナーになっております。今回は2月4日は何の日かについて簡単にご紹介させていただきたいと思います。それでは早速参ります。今回の昔の明日、2月4日は何の日かと申しますと、立春と呼ばれる日ですね。まあ二十四節気ですねの一つで、春の始めを意味する、あの日だそうですね。だからもうそういう二十四節気だと春なんですね。そうですね、もう始まっちゃうんですね。そうなんですよ、もう春ですよ。多分ね、肌寒いよね。昔の人は春って感じたんだね。立つ春と書きますか、ね。まあ、そうですね、はい。次に、世界対岸デーらしいですね。2000年の、まあ、対岸、同盟結成を呼びかける、まあ、パリ憲章に基づいて、まあ、国際対岸連合が、まあ、2002年から、まあ、実施されているそうです。はい、ということでガンですね。まあ、続いてザ・ビートルの日だそうです。ビートルズ、はい、あ、ビートルズ、はい、ザ・ビートルズの日だそうです。ファンがですね、ビートルズの愛称、ファブ4を、まあ、ファブ4ですね、ファブ、はい、フェブラリーの2月でも4人ですねにかけたものだそうで、まあ2月4日はザ・ビートルズの日ということで、ファブ4をフェブ4にかけたってことですか。そうですね、そうですね、なんか花壇のね F4 みたいな感じで、ね、あ、確かに、ね、あ、そうですね、なんか、ね、なんかそっちの方がね、うん、僕たちの世代からするとね、確かに似てるよね、はい、やっぱりね、そういう人気の4人にはそういう感じの頭文字がつくんだろうね。人気の4人。そしてですね、ぷよぷよの日だそうです。あ、ぷよの日ですね、ぷよの日、ぷよぷよという、まあ、ゲームがあるんですけれども、はい、皆さんご存知かとは思われますけど、まあ、ぷよ、ぷが2ですね、でよが、まあ、4のその語呂合わせですねから、株式会社セガが制定したそうです。ということで、ぷよの日、これなんか可愛いですよね。ぷよぷよ、ぷよぷよやったことある？僕はあの昔あの親戚の部屋で隠れてやってました。なんで隠れてんの？もともとそれはあのその親戚の、親戚のなんていうんですのいとこっていうか、その方が持ってきたもので、あ、持ってきたものね、それを僕が隠れてこう、あ、やってたね。なるほどね。じゃあそれは隠れるわな、隠れる、ぷよぷよ。なるほど、ということで隠れた思い出しか隠れた思い出ね、はい、はい、ということで、そういうね、甲子くんのぷよの思い出も聞いたところで、はい、ね、ここら辺でこのコーナー終わりにしたいと思います。まあ、いかがだったでしょうか。皆さんぜひ明日、まあ、学校や職場で、まあ、この話題にこの話題をね、してみてはいかがでしょうか。以上、昔の明日のコーナーでした。皆さん、もうエンディングの時間になってまいりました。今回の放送、皆さんいかがだったでしょうか。皆さんからのお便りお願いいたします。メールアドレスは info@plus-vox.com info@plus-box.com セカンドベースまでお待ちしております。はい、ということで今回の放送もう終わりですか。なんか最近寒いよね。寒いですね。でも立春だからね、明日は。確かにそうですね、もうこの寒さとはお別れという感じ。まあ、でも、うん、多分その暦的にはここからどんどん暖かくなるんだろうね。でも、ね、なんだろう、2月って言ったらね、まあ、今度はねバレンタインデーとかもあるからね、いろいろね、一応ね、もう少しですね、確かに。でも2月っていうとさ、俺な、あのさ、暦っていうかさ、はいはいはい、1年の中で一番短いさ月じゃん、28、うん、そうですね、ウルード氏も29しかないじゃん、はい、だからさ、なんかわかんないけど、なんかすげえ特別な月だなって思っちゃうんだよね。2月、まあ、これからその要は旅立ちに向かうような、あ、まあね、確かにそういう時期でもあるよね。そういう時期でもあるので、3月だしね、うん、次は。なるほど、はい、ということで、まあ、それではセカンドベース、次回も同じ時間にお目にかかりたいと思います。番組パーソナリティは僕、安田雅史と的場浩司でした。皆さん最後までお聞きいただき本当にありがとうございました。